せーの。なんでなんでやろ。ワンピースの企画っすよ、これ。いやいや。あ、声きれい。どうも、それではーす。今日は、勢力図 2018？ はい、どういうことですか、これは。これはですね、はいなんと、小焼きチャンネルプレゼンツでお送りする、すべての漫画をワンピース勢力図で表してみたー。はい、世の中たくさんの漫画の作品があるんですけど、それをワンピースの世界に置き換えたらどうなるかっていう企画です。これめちゃくちゃ楽しい。あくまでも僕たちの中のワンピースに置き換えた勢力図だよね。そうです。2人それぞれがもうここに当てはまる項目をね考えてきたんで、それを発表して1個ずつ決めていこうっていう感じ完です。成させるよね、これを。はい、じゃあやっていきましょうか。はい。早速。どれからいく？それはやっぱ海賊王からじゃないですか。なるほど、なるほど。ロジャーを決めないと。ロジャーの枠ね。はい。はい。せーの。ワンピース。なんでなんでやろ。ワンピースの企画っすよ、これ。いやいや、ワンピースはちょっと違う気がするんだよね。どう思ってんすか今、こうやってチャンネル視聴者の皆さんは。なんでなんワンピース。だってワンピース世界で一番売れた漫画っすよ。あー、確かに。ギネス登録されてるし。確かに。はい。そうなんだけど、僕、はい懸賞金の額だけで海賊王になったわけじゃないよ、ロジャーって。そうですね。そういう風に言うと、ワンピースはまだ連載中なんですよ。はい。だから海賊王ってもう落ち着いちゃって引退してる感あるんですよ。だから、殿堂入りという意味で、ドラゴンボール。いや、で、ちょっと心動いたでしょ。ちょっと動きましたけど。ほらほらほら、伝説を作ったんやから、もうこれは。じゃあ、ドラゴンボールいきます。はい。ドラゴンボール書きました。はい。4個いきましょうか。 4個いきますか。 4個いきましょう。私はね、1個目はドラゴンボールって書いてたんですけども、これワンピースにしますね。はい。ワンピース、ナルト、ブラックジャック、こち亀です。なるほど。僕ちょっと違うんですよ。ほう。ワンピース、悠々白書、スラムダンク、ナルト。ほう。まあ、とりあえずじゃあワンピース、ナルトは書いときましょうか。そうやろ。なんつってましたあと。僕は、あと、は悠々白書とスラムダンク。悠々白書とスラムダンク。はい。まあちょっと理由聞きましょうか。なんでかっていうと、わんなくはないですけどね90年代にジャンプって600万部売れてるんですよね。で、その時に看板だったやつがドラゴンボール、はい悠々白書、スラムダンクなんですよ。はいはいはい。だからもうドラゴンボールは使っちゃったんで、あと、スラムダンクと悠々白書はもう4個に位置づけなきゃ、どこに入るねん。はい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 。悠々白書はちょっといいやりなんですよ。はいはいスラムダンクはね、わかるんですよ。はいはいワンピース、ナルトって両方バトル漫画じゃないですか。悠々白書もバトル漫画なんですよ。バトル漫画ばっかやりたらあかんのですよ、こういうのは。いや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 、スラムダンクはまあスポーツ系やからまあ認めてもいいかもしれない。スラムダンクちょっと変えとこうか。そうですね。でも、悠々白書はちょっとバトル漫画多すぎます。ちょっとパワーバランスが。ちょっとここは後で議論するということで、ちょっと置いとこうか。じゃあ次、どこ行きます？じゃあ、もう七部会行く？渋海行っちゃいますか。うん渋海は、はい。コナン、ランマ2分の1、うんハガレン、デスノート、日だまりスケッチ、フーカ、ヨルムンガンド。この圧倒的バランスの良さなんですよ、私の場合。まずこのバランスの良さを説明してよ、これ。まず、やっぱミステリーをなんか1個入れなあかんなと思ったんですよ。うんで、金田一とコナンが私の中に迷ったんですね。ああ、なるほど。映画も毎年やってるし、うんうん。人気なのはコナンかなと思って、コナン入れました。なるほで、やっぱ漫画界に外せないジャンルって言ったらラブコメですよ。ど。でラブコメの中で、一番知名度があるというか、うん人気とバランスの良さと、作家性を考えた時に、ランマかなと。でね、現実の中でのバトルものって結構多いわけじゃないですか。その中で一番いい作品はね、デスノートが一番じゃないかなと思ったんですよ。で、次はやっぱ異世界バトルもここでなんか入れとかないといけないなと思ったんですよ。それはもう、ここハガレンかなと。さすがに、海賊王と四皇でちょっとジャンプ作品が偏ってきたんで、こっちはね、ちょっと、ほとんどジャンプ以外から選ぼうと思ったんですよ。それがまずこの七部会のコンセプトね。で、その中でもバトル漫画だったら、ハガレン。なるほで、やっぱ漫画ってもう最近いろいろ出てきて、最近台頭してきたジャンルの中に、日常系っていうジャンルがあるんですよ。なんで、日常系の代表作の日だまりスケッチ。で、やっぱね、漫画といえばね、部活ものがね、めちゃくちゃ熱いじゃないですか。スラムダンクのバスケものとか、スポコンものとか、で、学生青春もの。その頂点つったら、風花かなって思えるんですよね。で、やっぱ漫画といったら熱いテーマってあると思うんですね。その中はやっぱ世界を全て征服しちゃう系の作品ってあるわけじゃないですか。全てを手に入れる系。で、その中でうまく作品としてまとまってて、なおかつ完結してて、一番出来がいい作品じゃないかなと思ったら私の中でヨルムンガンドって作品なんですよ。というわけで、全部入れました。最強。僕の七部会は、はドラえもん、はい。パーマン、はい。鬼
テレス大百科あれ21円まさかエスパーマミミーテ服部くん怪物く同じやつやん何がいやいやいや藤子大先生じゃないですか。そう藤子大先生のいやいや、それ、藤子七部会ですかそういうネタで走ってきますか、川木さ何がん。いやいや、作す詞ごくないいや、すごいっすよ。全部同じやつじゃないですか。何が人が。 F と A がいる F と A はいますけど、いやいやいや、そういう問題じゃなくないですか。いやその歴史に比べたらちょっと弱いないやいや、待って。全却下しました、それ。いやいやこれ VS F と A の戦い F と A の戦いは勝てないですよ。国民的な漫画だよいやいやドラえもんは、まあわかりますよ。だいたいドラえもんは強すぎて、七部会の枠に収まんないっす。いや収まってんねん収まんないです、これが。収まってる残念ながら収まんないです、これは。なんで残念ながら収まらないの私もドラえもん後で出てくるんですけど、ちょっとそこまでちょっとおりにしとこああ、なるほど。うじゃあ海軍いいですか、先。海軍行くはい。はいよじゃあ3大からいこうか OK です。はい、3大将の僕は、緑の巻き場をおう。ランマ2分の1ほうほうほうほルローニケンシンう。じゃあ私も発表しますね。は銀河鉄道999、い渋いなタッチ、うんルローニケンシン。ルローニケンシンルローニケンシン確定でルローニケンシンは確定してるよやっぱ大将っすよね。ルローニケンシンはやっぱ必要やろいや、大将感あんねんな、こいつ。ルロケンはねすごかったんだよ当時ねいや、これはね、本当面白いバトル漫画ですね。そうこれは3大将多分文句ないと思うそう、もう正統派で強いんで。で、緑の巻き場は本当に個人的趣味個人的趣味ですよね。あれゾーン系の能力者いやいや、入んないです。ゾーン系いないですもん、3大将。おお分からへんやん3大将ルローニケンシンしかそこにちょっと保有しといてこういうわけちょっとタッチと39書いておきますね、私も。ちょっと僕の巻き場も書いとくわここあれじゃないですか、10代でちょっとすげえ不親切な上手じゃないですか。巻きバールタッチに39にルロールケンシン。 3大将って結構年上やんかあ、まあ確かに確かに。まあこれ見てる10代全然ついてこられるのじゃん。何やねん39って39は誰メーテルですよ。全世界が恋しましたよ、メーテルには。銅像立ってるんですよ、ワンピースより先に。いや元帥いきましょうか。ちょっと元帥行こう元帥元帥はじゃあせーので言おうかわかりました。元帥は、一人でねはい、せーの、ドラえもん。こっち亀俺決まったなこれこっち亀やで、こっちからこっち入れたから。いやここは格が違うこっち亀は格が何巻出てる思ってんのよいや、まあ確かにね。そうやろこれはもうこっち亀決定やな確かにこっちからありかもしれないです、元帥。そうもう元帥にふさわしいやんかいやでも綺麗にね海賊王と今元帥はまず決まったねそう。残るはねちょっと超新星ルーキーですよいや7個決めたい2人で2人で7個決めます。じゃあ1個ずつまず言っていこうよ1個ずつ言いましょうか。じゃあ僕からいくねはい。じゃあ僕のルーキー1個目はキングダムああ、なるほど。それも文句なしっすわ。文句なしでしょはい。じゃあ私言いますね。はい私は漫画大賞2017大賞に選ばれました、響き小説家になる方法です。これめっちゃいい漫画なんでね、今映画化もしてるんで、これ本当面白いんで。あそうはいで2個目いく2個目いきましょう。約束のネバーランドまあ認めましょう。ねこれはもうアニメ化も始まりましたし認めましょう。まあ小田先生も推してますもんね。じゃあ私次いきますね。はいこの漫画がすごい大賞2017男部門第1位。なんでそんなになんかデータから引っ張ってきとんねんいやだって今みんなが見てる注目してるデータっすよ。ずるくないなんか中間管理職利根川。うわこれ来てるでしょ。これはもう決定やこれもう決定でしょ。はい俺も大好きやわこんな長い題名隠せ響きめっちゃ書かれへんやんこれは書いて利根川が成立するんで、響きは響きだけね成立しちゃうんで。なるほどなるほど、はいじゃあ次行こうかな俺ヒロアカヒロアカ。はいまあそれも確かにありですね。はいはい。じゃあ次私いきますね。はいじゃあ次は次に来る漫画大賞2018に選ばれました。なんでそれおこれちょっとね順位は低いんですけどね。5等分の花嫁っていうね。これはもう最も来てるラブコメいですね。読んどんかこれもちろん全部読んでますよ、私推してる作品。いつ読んでんのこれえ小池さんも全部読んでるでしょ、キングダム。編集どんだけある思ってんの今で僕最後は、はいもう進撃の巨人僕ラストはハンターハンタお分かれたー。おハンターハンターも確かにいいけど、長いからいやだって黒ひげ枠みたいなもんじゃないですか。いやいやこれ譲るんですいやこれ無理無理あ、もうこれ譲れないですいやハンターハンターはルーキーではないよねえ何年連載してるか知ってるなんで連載してるか知ってますけど知ってる言うてみだってこれらとほぼ同じやでワンピースとかナルトと分かったなはい進撃入りました
じゃあ4個誘惑にしておきましょうか。富樫先生は入れないといけない。そうそう、これはね、もうブラックジャックかもね。はい、さよなら。ねえ、いやだいぶ決まってきて。 FA vs これ連合軍みたいな。 FA はね、もういいでしょ。なんでFA 宣言 FA 宣言はダメです。なんで21エモンとかは21円もとかもう誰も知らないのでダメです。誰誰も見てないですもん。つづりは知らない？ 20代すら殺すようなネタやめてもらっていいっすかマジで。誰もついてこないんで。ルロケンは決まってん、最短3対象に。はこっちに入れるわ、ドラえもん。い。待ってください。え巻き場をランマ39タッチっすよ。うんどう考えても一番最初に決める作品ってこいつでしょ。なんでやねん。なんでや。なんで巻き場をだけ一番知名度低いっすよ。浮いてきたでしょ、だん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 。浮いてないよ。いやいやいや。猫と馬の。はい、さよなら。なんでやねん。最悪や。この思い出が今消されたわ。いや、ここは4校部門に落ちたブラックジャック入れときましょう。だったらもうこう剥がれんかな。ジャンプ、ガンガン。で小学館、そう、小学館。講談社はでもここはなしです。これ、その流れだと三大将講談社じゃない？ここはもう剥がれ？剥がれ。ランマーはデスノートはわかるわ。あ、セーラームーン入れて。確かに。いやでもセーラームーンってアニメじゃないですか、イ印象。メージあるんですよ。でもね、竹内直子先生の絵がいいんです、僕。あ2018年はもうこれにしとこうか。はい、こうしましょはい、海賊はドラゴンボール、はい4個はワンピース、ナルト、スラムダンク、誘白で、ルーキーの方はキングダムう。。響き、で、進撃の巨人、五等分の花嫁、約束のネバーランド、中間管理力とこれがは、僕のヒロアカデミア、七部会がコナン、ランマ、デスノート、セーラームーン、日だまりスケッチ、風花風花ヨルムンガンド、で、3大将が、ルローニケンシン、ハガレン、ドラえもん、ゲンスがこっちか。こち亀。あー、なるほど。おー。じゃあ、明日からね、私たちもコエッキーチャンネルを漫画化していきましょうか。ご視聴ありがとうございました。動画楽しんでいただけた方は、高評価、チャンネル登録お願いします。そして、今日のワンピースフィギュアクイズはこちら。わかったかな？分かった方はぜひコメント欄ください。感想待ってるよお風呂の前は、コヤッキーチャンネル。